チーフをその通りに描きたいっていう気持ちもあるんですけれども、ただ物を描くっていうこと以上の深みっていうのがこうあの絵の中に練り込めればなおよし。描くのはリアルを超えたリアル。ブレイク前夜、世界に認められるその日のために、次世代の芸術家たち、本郷美術骨董館の提供でお送りします。今回の次世代芸術家は画家石田純一。キャリアの中常に写実を突き詰めてきた彼が描き出すのは時間。絵っていうのはその時間の経過も塗り込めることができるので、例えばこのものがどれぐらいこう古いものでどういうふうに経て僕の手に渡ってきたのかとか、モチーフが例えば人間だったらその人の人生とか過去の経歴ですよね。時間の層の厚みみたいなのがその絵の具のその凹凸に託されていくっていうことが僕の中で一番その、まあ、理想なんですけれども、絵の具を塗り重ねることで表現される時間、その凹凸はモチーフが刻んできた歴史だからこそ、彼が追い求める写実はよりリアルさを帯びていく。そこに現れる委ねるべきものと自我という矛盾。もう描いてる時にその感じてることっていうのはもう自分以外の何物でもないので、だけど絵はもう展示された時点でもう独立してしまうので、作者の影っていうのはむしろ潜んで叱るべきかなという気がしますね。だからそこがすごく矛盾したところなんですけど、その矛盾にぶつかっていく、そういうことが自分の絵なのかなという気はします。相反するからこそ難しいけれど、だからこそ面白い。そういううまくいかなさとか納得いかなさっていうのがすごくこう好きで、ある意味究極の一人遊びですよね。でもそれをもっと突き詰めていけたら、見てくださった方がずっと見てて飽きない絵につながっていくのかなという気はしますね。描きたいのはモチーフたちが重ねてきた歴史、そんな石田純一のブレイク前夜。すごく難しいですけれども、絵にこう込められていくものとか感じ取ってくだされば素敵だなっていうふうには思うんですけれども、必ずそこに内在している自分がいるんだぞっていうのも表現したいっていうか、究極のわがままで究極の自尊心の塊ですよね。美を次の世代へ。27人のあらゆる分野の鑑定士があなたのお手伝いをいたします。東大赤門前、本郷美術骨董館。次週は現代美術家笠原博隆のブレイク前夜。本郷美術骨董館の提供でお送りしました。